お主、大昔大薬剤に挑まれたケン様の風貌にそっくりなんじゃ。本人です。え、でさ、この裏に守り神か何かがおるかなんかって言ったよね。ここ?ここなの?あっとんかな?全然違ったりして。よいしょ。このすぐ裏っていうのがどこのことかがちょっといまいちよくわからんけど。この辺でよろしいんやろうか。いや、全然森っていうよりは平原に出てきたような気が。ですよね。平原に出てきましたよね。あ、これか森。あれあれじゃない?なんか、なんか変なのあるけど。パラセールで降りていけばいいんかな?あれ、敵やったりとかしそうじゃない?なんか。ちょっと待ってね。これじゃなくってこっちか。違う。定期的に撮影をしようとする私。うん、よくわからんけど、とりあえず、パラセールってどれで使うんやった?はっ。おーし、いけた、いけた。ほら、なんか謎の。あ、妖精じゃね?ね、あの妖精。ね、ちょっと妖精たち、あの。あ、これ。きっとこの中に、すっごい不気味なんだけど、なんか食べられそう。ものよ。若者よ。私の話を聞いておくれ。いいよ、いいよ。私は大妖精クチューラ。かつてここは美しい泉だった。年々捧げられるルピーが少なくなって、力を失ってしまったばかりにこの有様さ。ルピーから力を得てるのはなんか現金のやつだな。だからお願いだよ。少しばかりのルピーを恵んでおくれ。100ルピーもあれば十分。私が力を取り戻す暁には、きっとあなたの役に立てるはずだよ。さあ、うわぁ、でっか。ルピーを持ってるなら、さっさと私にお渡しよ。私が力を取り戻すには、100ルピー必要さ。私16ルピーしか持ってないんだ。それは残念だね。なんかすげえ不気味なんですけど。ね、この辺の妖精捕まえらんないの?無理か。じゃあこの辺のさ、忍び草いっぱい取ってさ、忍び草をいっぱい取って売り飛ばそうか。あ、妖精もしや。もしや、妖精の姿がなくなったんだけど。し、弓矢で撃ち落とせんかなとか思ったんやけど。妖精を撃ち落とそうとすんなよって感じやけどね。これは?姫静香。ハイラル王国の姫が愛したと言われる可憐な花。以前より絶滅が危惧される種だが、近年稀に自生しているのを見かけることができる。おう、稀なものを拾いまくるやつ。お、戻ってきたか?もしや。戻ってきてね。さっきまでその辺にいっぱい飛んでたんだけどな、妖精的なもの。ち、消えたか。ってことは100ルピー用意せんといかんね。この辺に生えてるものをいろいろと売り飛ばせば、まあ100ルピーぐらいいくだろう。ガッツ人参。薬草としても珍重されてきた貴重な人参。活力の源となる成分を大量に含んでおり、調理すると頑張りゲージが限界を超えて増える。限界を超えて増える?すげえやん。これで頑張りゲージ増えるやん。人参超生えてる。こんな感じかな?これと姫しずかはなんか、あれかな?とりあえず、売らん方がいいやつかな。あの、忍び草の方を売ればいいかな。ね。お、リスじゃねえか。でもリスはまあ、獣肉になるってことは分かったよね。どんぐりいっぱい落ちてるよ。私もらっちゃうけどいい?マックスラディッシュ。おお、日当たりのいい草原に自生する珍しい株。料理に使うとハートが限界を超えて回復する。限界を超えるよ、これも。こっちはこっちで。ハートが限界を超える。限界を超えるっていうのはどういうことだい?増えるってことかな?ハートゲージが。それともその時だけってこと?ちょっといまいちよくわからんけど、お、なんか光より光より。忍び草。夜になったら光るのね。さっきまで光ってなかったのに。ここまではまた戻ってこれるんかな?まあ、戻っては来れるやろうけど、
分かりやすかったもんね、場所。またあれかな、パラセールで降りてこんといかんのかな。なんかこうワープの場所に指定することとかできんのやろうか。まあいいや、とりあえず一旦、とりあえず一旦かかりこ村には戻れねえのね。じゃあよかった、ここ登録しといてね、太郎に火の祠。よし、帰ってきた。なるほど、ここまでしか帰ってこれんのやね。かかりこ村自体には帰れんのか。こっち村？うん、オッケーオッケー。さあ、待てやー。びっくりした、ただ単に飛び降りるだけになるとこやった、もうちょっとで。危ねえ危ねえ。はい。お参りしおる。ほう、パーヤやん。リンク様、どうかなさいましたか？このパーヤに何かご用でございましょうか？何してるの？道祖神様に祈りを捧げていたのでございます。道祖神様は、私たちを導いてくれる道しるべ。リンク様の進むべき道は、我らの進むべき道。パーヤにできるのは、このぐらいしかありませんので。いい子だね、ありがとう。なんかめっちゃ鍛えるらしき人が。あ、やべえ、切られる、切られる。ん？なんじゃ？めっちゃ間開くやん。その風貌をどこかで。リンクです。おお、そうじゃそうじゃ。お主、大昔大厄災に挑まれたケン様の風貌にそっくりなんじゃ。本人です。へっ、やーって感じ。なんじゃと？お前さんがあのケン様じゃと？ふわふわふわ。最近の若者は冗談が過ぎるわい。本物の剣士様なら伝説の剣、大魔の剣を持ってるはずやからの。かの剣士様はの、ゴーゴー人参を剣の代わりに鍛錬し、ゴーゴー人参を食し体を作り、ゴーゴー人参の香りで心が強くなった。と、わしのじいさんがよく言っとったな。お前さんも冗談ばっかり言っとらんで、これでもくっつ剣士様のようにならんとな。おう、ゴーゴー人参ありがとう。かかりこ村でよく作られている人参、足腰を強くする効能があると言われており、調理して食べると移動速度が上がる。人参をもっと求めるなら、ばあさんがやってる店で買うといいじゃろう。もしお前さん、ケン様のごとき強さを求めるなら、わしが手ほどきしてやってもよいぞ。おー、なんか、強そうなおじいさんね。お。鍋の蓋かい。いらない。みんなの休憩所らしきものがあるね。そうや、私は100ルピーを用意していかねばならんのだ。こっちで。さっき手に入れた忍び僧たちを売り払おうかな。いらっしゃい、どうもどうも。ん、びっくりマークついてる。そうそう、お客さん。ずっと思ってたけど、その体つき。相当の弓の使い手と見たね。弓？私はね、弓を使う男性に目がなくてね。ほう、そういうフェチですか。どうだい？私を弓で楽しませてくれないかい？やるやる。お客さん、ノリがいいさね。じゃあ、村の女神像の食材に火をつけてきてくれるかいさね。女神像って、さっき私が、ハートを増やしてもらったやつ？お客さん、あの女神像知らないのかいさ。インパ様のお屋敷の前にある泉んとこだよ。あ、やっぱりあれか。いつ誰が設置したかわかんないけど、古いものらしいよ。で、やるのかい？やらないのかい？やるやる。また若者の矢を射る姿が見れるなんて、楽しみさね。こんな村の中で、お、燃える矢尻で貫いて、ミニチャレンジ。ってことは、炎の矢を使わんといかんってことかな。それとも、普通の矢を使っても、できるんだろうか。危ないな、道のど真ん中で。これを使えばできるとか、そういうこと。大丈夫？燃えるよ、君。あ、ごめんなさいね。食台に火を。なるほど、なるほど。とりあえずこれで、違う。これで、冒険手帳。よろず屋の店主セローラは腕の立つそうな客を見つけてはちょっかいをかけている。村の女神像の近くにある食材に火を灯して、明るい笑顔と裏腹に彼女のリクエストは一筋縄ではいかなさそうだ。え、難しいの？でもほら、炎の矢を使えばきっと、この四つともにですか？めんどくせえな。じゃあ、とりあえず。違う。矢を。そう。弓。弓で。
弓自体は多分どれでも外したね、今。今外したよね。あ、違う。女神像がボコボコになりそう。弓。ボコ弓でいいか。ボコ弓と、当たると砕け散り周囲を燃やす。5つしかないよ、ギリギリだよ。さあ。怖っ。あ。橋燃えてるんですけど大丈夫あれ。あー、びっくりした。消えた。すげえ焦ったんだけど今。火事になるかと思った村が。へい。まあ要は炎の矢を使えばあっという間ってことやんね。あ、死ぬ。いや、死にはせんか。要はこの炎の矢を持ってない人からすれば一筋縄ではいかないという、そういうことやね。はい、つけたよ。ただ、矢がもうない。矢じゃないわ。弓がもうね。弓？矢だわ。何を言ってんだ。そう、矢がね、もう、一本しかないから、こっちの普通の方を装備して。さあ、向かいまーす。あっという間にクリアしたね。どこだ？お、こっちか。ここで合ってるのか。はいはい。セローラさんだっけ？クリアしたよ。お、見てたよ。どこから？見てたよ、お客さん。すごい腕前さね。いやー、久々に胸が高鳴ったわいさ。私の旦那も夢の名手なんだけどさ。今は訳あってちょっと会えなくてさ。おー、マジで遠距離っすか。だからさ、こんな気持ち。とんとこぶさらだったもんでさ。今すっごく興奮してるわいさ。いやー、ほんとにもう見せてもらったよ。これはほんの気持ちさね。赤ルピー、20ルピー、赤く輝くルピー、結構嬉しい。おー。あの人もコッコにばかりうつつを抜かさず、弓の練習を続けてくれたらね。何？コッコ？コッコと何かあったんすか？燃える矢尻で貫いてコンプリート。こういう稼ぎ方があるんやね。お客さんのあの矢を射る姿。いやー、いいもん見せてもらったわいさ。あー、ごめんよ。何か用さね。買い取って。何を売ってくれるんかいさ。ワクワクするさね。チュチュゼリーなんかは、まあ安いな。この辺の、姫静香じゃなくって。あった。忍び草4。4ルピーなの？少ねえな。まあいいや、チュチュゼリーでも売り払うか。全部売る。50ルピー、オッケー。そして、キースもこの辺いっぱいおったけん、とりあえずこれ、全部売って、22ルピー。お、これで100いった。いい品やった、ありがとう。またよろしくね。そっか、そういえばここ、弓矢ばっかり売りよるね。よし、じゃあこれで、さあ、タロニヒの祠へワープ。ほい、来たー。そして、さあ、この裏手に向かわんといかんのか。そろそろあれやね。あ、でも、何？今まだ12時20分なの？全然お昼やん。曇っとるだけってことかな。超暗いんですけど。でも星出てますけど。でも AM12 時半よね。どういうこと？時間の概念がわからぬゼルダ。どういうことだ？なんかさ、あっちの方でさ、何かしら赤いものも見えるんやけど、なんなんやろうな。ん？見えない。角度によるんかな。まあいいや、とりあえず飛び立とう。はぁ。危ねえ。はい、来ましたよーっと。ほら、こいつとかさ、撃てるんじゃないの。あ。しかも弓が壊れそうらしい。まあ、僕弓はいっぱい持ってるけどさ。ち、無駄になってしまった。あれ、どっち？あっち？はい、ということで。
今回はこの辺で終わりたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。